ただいま朝5時に岐阜に向かっております。僕はアンバサダーやってるサーフキャリアキャップラック、それのマネージャー特任の車で、ルーツに入れるラットプルマシーン、こういう引っ張る背筋を鍛えるマシーンをね、あの中古でネットで見つけまして、結構安かったんですぐにポチッとしたんですよ。送ってもらおうとしたらそのマシンの倍ぐらいの金額がかかるということで、急遽アトリー行きますと、で途中でね、一応サーフボードも積んでるんでね、サーフトリップガテラちょっと取りに行くという、急遽特に付き合ってもらって行くことになりました。富士山、ようやく目的地の近くに来ましたけど、ここ特にこれエジプトですか。やっぱエジプト風なこう何かが出てきましたよ。ピラミッドですかね。岐阜にピラミッドってあったっけ。小田原を出発してほぼ4時間半か4時間半、朝飯休憩を入れたんでね、4時間半。走行距離どのくらいだろう。特に300弱、目的地到着いたしました。いよいよ慎重の瞬間がやってまいりました。小田原からね、はるばる4時間半かけて岐阜まで取りに来たんですけども、特林号に、入るか入らないかとね、まあここまで果たしましたけども、そしてまあ寸法を測ったらね、ギリギリ入るであろうという長さだったんだけども、ちょっと付属品とかがあったから、それが入ると入らないということで急遽取ってもらいました。さあここで荷物を乗せずに小田原に帰るのか、果たしてぴったり詰めるのか、乞うご期待。いよいよ。はい。寝かす。寝かす。これで、はい、大丈夫。大丈夫、大丈夫。背中。一回逃げます。待って、潰れる。よいしょ。よし。いいっすよ、いきますよ。はい、せーの。一回、逃げたらね。はい。いきます、せーの。入るか。もう一回。やばいか。やばいか。やばいか。おっ。あー、ギリ入った。ギリ入った。なんだかね、なんだろうね。入った。ギリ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 、あの変な横についてやつ取ってなかったら確実に入ってない。さあしっかり入ったんでね、こちらも積み込んで次の目的地へ向かいたいと思います。あさあ、乗らせてもらった藤村さんのエッジボードです。最初はかなり手こずりましたが、慣れてきたらかなりスピードが速く、変態心をくすぐる最高の板です。うわお、これ川です。うわやばい、あらら
はるばる岐阜から来たフラットプルマシンを運んでほしいんだけど、もうほとんどが怪我人というね。誰かいた方がいいな。そうね、下で打てる人。あ、大丈夫。はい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 。あれがあるんだよ、ネジっていうか。いやいや、これで、これはここ。あれが、だからこれの。あ、なるほど。なるほど。一個ずつこれ最後。こう、重さで。ここ止めるやつだな。ててで、ここ、これ止めるの部品のパーツがあるの。あ、これを、うん、忘れた。置いてきちゃったんだ。そう、そういうことで。あ、なるほど。そうそう、この会社からさっきメールが来て、ね、繋ぐ部分を忘れてますって、明日送りますって来たの。ここね。そうですね。今日はごめん、今日はできません。はめるだけはめて。まあでもだから、できるよね、ギリギリまで。だから準備、順序あったよ。よし、じゃあ、お前ら、作業に戻る。ああ、できた。できましたよ、皆さん。ラットプルマシンが入りました。